はい、Fire Pro W5100 を組み込みました。CPU ID を見ていきます。まず CPU が Core i7 の 8700K と、マザーボードが、Gigabyte の Z370 の HD3 で、グラフィックが、Intel HD グラフィックス630と AMD の Fire Pro W5100 の、2つですね。さて、これで、ベンチマークを取る前に、グラフィックカードのですね、グラフィックボードのですね、詳細をちょっと見ていきたいと思います。これ GPU-Z というソフトですね、ツールを使いますと、グラフィックボードのね、詳細がわかります。これが Intel HD630 ということですね。あと、こちらが AMD の Fire Pro 5100になっております。シネベンチを見ていきたいと思います。はい、これで CPU の方の測定ですね。ところどころ緑色のラインが見えると思うんですが、これは失礼しました。この緑色のラインが出てるのは、変換ケーブルのね、DVI からアナログの VGA に変換しているケーブルがあるんですが、これがちょっと粗悪品だと思われます。別ね、もう一つのディスプレイだとにつなげてみるとちゃんと出てますので、ケーブルがちょっと違うんですが、VGA とDVI から VGA の変換ケーブルが、粗悪品だと思われます。はい、5100をつなげますと、こんな感じでね、1625キューブではなくて、1403ですか、1403ですね、こちらになりますね。まあ、標準なのでしょうがないと思われます。はい、ではこちらの方はちょっと設定を変えないと見れない、見れなさそうですね。OpenGL の方が見えませんので、ちょっと設定を変えてみます。では内蔵グラフィックボードと拡張グラフィックボードの、設定を、していきたいと思います。まず、拡張グラフィックボードを、挿入すると、内蔵グラフィックボードが、使用できなくなります。そうすると、Intel HD630 の、クイックシンクビデオが有効にならず、エディウスのね、特性が失われて、
動作が多くなります。それの、設定を今からしていきたいと思います。まず、初期ディスプレイ出力を、これを PCIe1 スロット、要は拡張グラフィックボードですね、に、設定します。次にチップセットの中の内蔵グラフィックス、これがオートになってますと、無効となるので、これを強制的に有効にします。この設定で、インテル HD630 の内蔵グラフィックボードと拡張グラフィックボード、両方、オンになりまして、初期ディスプレイ出力が、外部のグラフィックボード、拡張グラフィックボードになります。で、これを BIOS を保存して終了します。はい、では CPU ID を立ち上げて確認していきたいと思います。こちら CPU ですね。で、マザーボードの情報です。で、メモリが DDR4 のデュアルチャンネルで、グラフィックが、インテル HD グラフィックスの630と AMD の FirePro W5100 となっております。これで、ベンチマークを取る前に、GPU グラフィックボードの、ね、詳細を見ていきたいと思います。こちら GPUZ という、ツールを使うと、詳細が、見れます。こちら、AMD の FirePro W5100 の、詳細ですね。あと、内蔵グラフィックのインテル UHD グラフィックス、630と、それの詳細はこちらになります。これから、シネベンチを、動かしていきたいと思います。はい、OpenGL の方の測定をしていきたいと思います。はい、測定結果なんですが、こちら、58.53fps となっております。で、今から CPU の方を測っていきたいと思います。で、測定結果ですね、こちらが
全てノーマルなので1406と、まあ前回測った1403と変わりません。で、次に「クリスタルマーク2004の R7 を、で測定ベンチマークを測定したいと思います。固定している間に、ちょっともう一つツールの紹介をしたいと思います。ハードウェアモニターですね。こちらを使えば、マザーボードの、電圧、温度、ファンの回転数、あと CPU のですね、現在の状態、温度、消費電力、この辺が、表示できるようになっております。オーバークロックするときにね、このツールが、結構役に立ちますので、一度、皆様も使われてみてはいかがでしょうか。はい、これからエディウスのプレビュー性能を測定していきたいと思います。こちらの素材は、バン TV さんからいただいた素材になります。現在、4K の素材と4K の素材とテロップが11本、これが、どれぐらいの性能でいけるかどうか。はい、ではスタートします。テロップ7本目で少し処理が重たくなりました。
ですが、頑張って再生はしてくれてるみたいですね。はい、こんな感じでした。駒落ちはしてなさそうなんですが、ちょっと、わかりませんと。この評価はバンディビザに任せた方がいいんですかね。では、ちょっとオーバークロックの方を、オーバークロックして、AGS のプレビュー性能を、確認していきたいと思います。50倍、5ギガで動いてます。で、これで負荷をかけていきたいと思います。ベンチマークを取ってみましょうか。シネベンチで、ちょっとシネベンチを動かしてみます。まずはオープン GL から。結果が出ました。こちらですね、60フレーム出てますね。60.39 フレーム出ております。次は CPU の方の、測定をしていきたいと思います。スタート。測定結果が出ました。1603、こんなに変わりませんね。あ、ごめんなさい、前回はオーバークロックしないとき、ノーマルのときは1406ですね。今1603キューブまで上がりました。で、この状態で、プレビュー性能を見ていきたいと思います。
はい、ではスタート。やはり7本目のテレップのところで処理が重くなりますね。では次は、メモリだけをオーバークロックしていきたいと思います。CPU はオート。で、メモリの方を、プロファイル1しか選べませんが、これで、メモリの最大速度、メモリの最大周波数まで上がります。で、これで、再起動かけます。メモリーだけのオーバークロックの時にシネベンチがどうなるか測定していきたいと思います。まずオープン GL から測定スタート。はい、測定結果は63.77fps、 ここまで伸びました。では次に CPU がどれぐらい一
が測定します。測定結果は1416となりました。はい、ではエディウスのプレビュー性能を見ていきたいと思います。ではスタート。テロップ9本目でちょっと重くなりました。テロップ2本分伸びましたね。はい、これで、次に CPU とメモリ両方のオーバークロックした時の状態を確認していきたいと思います。CPU はもういきなり5ギガでやっちゃいますね。で、メモリも 3.6 ギガとなっております。これで保存して終了。さて、どうなりますか。ハードウェアモニターをちょっと確認しますね。ファンがちょっと大きくなったかな。あとは、CPU の温度が56度、約60度ですね。そちらまで、上がっております。まあ、簡易水流を使っているのでね、ちょっと無茶ができるかなと思われます。これでまたシネベンチの方をね、測定していきたいと思います。はい、こちらで OpenGL の測定を始めます。
結果は66.54fps、 そちらまで出ております。で、CPU の方の性能ですね、測定します。結果が出ました。測定結果は1614、ここまで伸びてますね。はい、では今からエディオスのプレビュー性能を見ていきたいと思います。はい、ではスタート。やはり9本目で、処理が重たくなります。で、現在の、ハードウェアがどういう状況になっているかとですね、最大42度まで上がってますが、とりあえず大丈夫そうなので、このまま続けていきたいと思います。はい、次はですね、グラフィックボードを、新たに買ったRX580 に変更していきたいと思います。では、後ほど。